マミジロカルガモはカモメカモカに分類される鳥類の一種。ニュージーランドでは通常グレー、ダックと呼ばれ、またマオリの名称としてパーレラの名でも知られる。インドネシア、ニューギニア、オーストラリア、ニュージーランド、及び南西太平洋の多くの島々に生息し、北のカロリン諸島から東のフランス領ポリネシアにわたり分布する。マリアナ諸島では流暢でないが、 渡りの途中に時々見られる。今は絶滅したマリアナガモは、おそらく元は、本種とマガモとの交雑に由来し、渡りの時に諸島に飛来し、そこに落ち着いたものである。緑色の翼鏡。オーストラリア、ニューサウスウェールズ州全長54から61センチメートル。体部は暗色で、頭部は単色であり、頭頂は暗色で、顔に島を持つ。飛翔時には 緑色の翼鏡及び単色のよく仮面を示す。羽毛は死ゆとも全体として煮る。オスはメスよりも大きくなる傾向があり、また、いくつかの島での形態においては、全体を占めるものより小さく、より暗色である。身近なカモであるマミジロカルガモは、多様な湿地に生息し、その栄草修正はニュージーランドに移入され拡大するマガモによく煮る。 他のアーノス族のカモと同様に逆立ちして祭事する。オーストラリア、ニューサウスウェールズ州サンアシュがある。ニュージーランドのアシュは、移入されたマガモとの競合及び交雑により、少なくともその純粋な形において、急激にその数が減少している。ありがとうございます。